応援ですよね。今年の今4位ですよね、はい、まだ3位の可能性がありますね、はい、あの J1 の夢が実際にあの夢じゃない位置に、はい、愛媛対甲府の34節です。今試合が始まりました。山本に対して有田が突っかけていきました。少し山本もヒヤッとするシーンになりましたが、4名の名前を聞きますと、まあ、全員が仕掛けていけるそんな選手たちですよね。そうですね。特に荒木の攻撃力は、はい、愛媛にとっては脅威になりますよね。スッと抜けていったドゥルー、いいタイミングだ、ね、ドゥルー収めてシュートを打った。浮いたボールがゴールに吸い込まれます。決まりました、甲府先制。手元の時計で10分、ドゥルーが5試合ぶりを先発、見事エースが期待に応えます。ここですね、非常にコントロールされたいいボールを後ろに配球しましたよね。さすがドゥドゥですね。コントロールしながら、このボール良かったですけど、はい、コントロールしながらキーパーの位置を見えてるんですよね。あとは浮かすだけと、これがあのゴールへの目を持って。ニアサイドにドゥドゥ、そのニアを狙ったスラスター、ゴールキーパー加藤が抑えています。ダイビングヘッドでした。荒木の今のボールも非常に質が高いですね、はい、一瞬気を抜くと、まあ、その前にドゥドゥにやられてますからね、はい、やはりあのディフェンスラインの背後をつく攻撃っていうのは加藤に対していった。中山は流し込みました。甲府2点目、手の元の時計で16分です。ビルドアップのミスをついた甲府。これはですね、完全にこのバックパスのコントロールミスですよね、まあ、中山もよく狙ってましたよね、ここから、はい、でもこれはミスしちゃいけないですね。ここでキーパーがミスをすると必ず失点になります、はい、ただこの中山の爪は褒めたいですね。岩井から小泉に余裕がないですよね、はい、渡辺、有田のシュート。愛媛はやっとシュートゴールに迫っていきましたが、一気にカウンター。ゴール中央にドゥドゥがいる。ニアサイドにススッと選手が固まってきたが、遠いサイド、ここは変えて野沢のシュートでした。さあ後半の45分です。石岡から山崎は長いボールをサイドに展開していた有田を狙いました。流れ場からここに茂木、そして渡辺のミドルシュートだ。少し遠い位置からですが狙ってきました。角度を変えて山本はまた中山、いいボールですね、深い位置からクロス、速いボールだ、サイドネットオーター。完全に1点の場面ですね。そして岩井だ、マイナスのボール、庭の前だ、庭のシュート、小泉ですが、右サイドの荒木ですが、宮崎、そして中村、中山から合流、内田です。内田が狙った、枠に行っていました、オンターゲット。コーナーキックに変わります。アプローチが遅いので内田は余裕を持ってコントロールしてからのシュートですよね。この水曜日ウィークデーに来てくれたサポーターの前で1点あるいは勝利が欲しい中山から一度下げて荒木のシュートだ。いやー、素晴らしいシュートですね。ゴールキーパーの加藤が弾き出しました。このパスも非常に良かったんですけど、狙いすましたシュートですね。加藤もいいセーブをしましたよね、はい、まあ、加藤茂木が入れる、清川の後ろには反応した小泉。愛媛はこの試合最大の決定機、終了間際に向かいました。集中していた小泉、ナイスセーブ。よくありましたよね、はい、ここでバックパスから茂木のクロス、清川の、そしてここで試合終了、2対0。見事に甲府がアウェーの地で勝利を収めました。